はい、今飛ばしているのがですね、EMAX のタイニーホークフリースタイルという、ドローン、レーシングドローンですね。今はですね、もう2の方が出てますが、これは初代の方のフリースタイルになります。ニセルの 450mAh のバッテリーを乗せた状態で、80g くらいになるレーシングドローンです。普通の空物のラジコンって大きなものを広い空で飛ばすと楽しいと思うんですが、レーシングドローンって結構不思議でというか、私だけかもしれないんですけど、小さい機体をですね、狭いところをぐるぐる回すのが結構楽しいです。今回もですね、ちょうど真ん中に木が2本生えてますので、その周りを回ったり間を通ったりするのが結構楽しいなという感じです。FPV ゴーグルのアンテナを変えたのは効果絶大で、非常に見やすくなりました。映像で見るとですね、結構切れてると思うんですけど、前の時はこんなもんじゃなくてですね、本当に5秒ぐらい切れてそのまま映らなかったりとかしてたので、かなり改善されたと思います。もともとこのドローン、受信も送信も電波弱いので、今 RSSI が下の方に見えてると思いますけど、結構ギリギリです。思ったよりですね、調子がいいので、この次は、もうちょっと画質がよく撮れるシネクイーンの方を持ってきて、やってみたいと思っています。はい、墜落しました。このレーシングドローンですね、すごく小さいので、一回地面についちゃうと草に埋まってですね、もう二度と、離陸できません。それ以外はですね、非常に小さくて軽くて操縦しやすいいい機体だなと思っています。レーシングドローンって小さい方が操縦しやすいんですよね。あとこのクラスになると墜落してもほぼ壊れません。